な集まるといよいよまた始まるなという感じが僕らはするんですけど、小川さん自身はどうですか？そうですね、もう本当今年がこのチームの集大成なんでワクワクしてます。気持ち的にはすごい気合い入っていて、切符取らないことにはやっぱりいけないですけど、もうそれさえもこう成長しながら、自分たちの成長を楽しみながらプレーしたいなっていうのはすごいあって、でやっぱりこうつながりを持ったチームを作っていきたいなと思っているので、それぞれが高い意識でプレーできるように、私もそうですけどみんなやっていってもらいたいなと思ってます。出場権を取るために必要なことってチームの人はどんなことが必要ですか？個人のこうスキルっていうのはなかなかそんないきなりこうスキルアップできるものではないと思うんですけど、やっぱりそれぞれの強みをそれぞれコートの中で出してこうお互いが生かし合うっていうのがすごい、それがつながりだと私は思っていて、なんか それをこう去年一昨年よりもさらにこうつながりを持って助け合ってみんなで1点取る、本当の意味でみんなで1点取るっていうのをこう作っていかないと苦しいと思うし、逆にそれができたら本当に強いチームになると思うんで、そういうことをどんどん発信していきたいなと思いますし、こうコートの中で助けてくれる選手、助け合いができる選手が何人入るかがすごい重要かなと思います。どんなチームを作り上げていきたいか、今年はこうシーズンも早く終わって早く日本代表集合できたので、まあ、そこは他の国よりもこうポジティブな面かなと思うんで、もう早く集合した分密なコミュニケーションをたくさん取って、まあ、あと2ヶ月弱ぐらいでネーションズリーグ始まりますけど、まあ、そこで本当にこうまずはピーク持っていって、ピーキング持っていって、こうクオリティの高いバレーを日本、私もそうですけど、こうチーム全体で出していけたらいいな。 UNL の目標じゃないですけど、まあ、どこまで目指していくかっていうのを、まずは自分たちのこうクオリティを上げていくっていうのをを一番に考えて、でも初戦がトルコで、あのやっぱりトルコに勝てばすごいポイント、ランキング1位なのですごいポイントも取れますし、やっぱポイントの勝負になってくるので、まあ、自分たちよりも下位チームには絶対負けないし、自分たちより上のチームをどんどん食っていくっていうのを目標に、で自信を持ってパリオリンピックに行けるように頑張りたいなと思います。まあ、いよいよまた始まるんだなっていうふうに実感しましたし、今年の方が結構やっぱ苦しい年になるのかなって思いました。苦しいっていうポイントもあるんですか？まあ、この1回のチャンスを逃したらやっぱオリンピックに出れないっていうことで、やっぱりネーションズリーグで一戦一戦が本当に精神的にもプレッシャーがかかるので、まあ、そういうところがしんどくなってくるのかなと思います。足の具合って大丈夫？まあ、徐々に回復していて、今は無理せずそのまずは治すことに専念しています。自分の役割ってどういうところになると思いますか？まずはディフェンスのところで、まあ、サーブレシーブもそうですし、ディフェンスでディグのつなぎだったりディグを上げることがまずはメインになってくるかなと思います。ネーションズリーグ5月から開幕するんですけど、意気込みとか知らないですか？1戦目が、まあ、トルコということで、結構その試合が本当に重要になってくるのかなと思うので、そこでまず勝って勢いをつけたいなと思いますし、自分たちのできる最大の準備っていうのをしっかりやって臨みたいなって思っています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。パリに向けてネーションリーグ始まりますけど、そこにかける思いとか教えていただけますか？そうですね、まあ、最終的な目標としてはやっぱりオリンピックでメダルを取ることなんですけど、まあ、その切符をまだ取ってないので、とにかくまず今年の目標はネーションズリーグでしっかり結果を残して切符を取ること、ネーションズリーグの時からクオリティの高いバレーをできるようにしていかないといけないなというふうに思ってます。初戦のトルコ戦に向けてなんか、まあ、その1周目にヨーロッパの強豪と当たれるっていうところはすごくその後の展開としても自分たちにとっていいことだなというふうに思うので、今年の力試しっていうふうになるかなというふうに思うので、そこの1戦目から、まあ、トップギアで生きるようにしていきたいです。自分の役割みたいなってどういうところになると思いますか？
まあ、セッターなのでチーム全体としての自分の役割はやっぱりアタッカーを生かすことだと思いますし、そのために自分自身はやっぱりコミュニケーションを取ってやっていかないといけないなというふうに思ってます。最近ハマってるものとかあります？ハマってるもの、常に平成フラミンゴの YouTuber 見てるっていうのと日本のドラマはあの君が心をくれたからと I love you と I love you さよならマエストロ見てます。3分の2 TBS じゃないですか。ありがとうございます。結構ドラマ好きなんですか？ドラマ大好きです。一番好きなドラマなんですか今まで？難しい。私結構ブザービートが上位に来るっていう話をしてました。めちゃくちゃいいっすね。改めてあの意気込みを教えてください。まあ、今年はオリンピックイヤーということで、まあ、とにかく結果を残すっていう強い気持ちを持って、まあ、ここに来たので、その結果を出すためにも自分がやるべきことをしっかりやって、まずは自分自身コミュニケーションをしっかり取りながらやっていこうと思います。どうですか雰囲気含めて？チームとしての雰囲気はあのすごくいいなというふうに思っているので、いい意味でリラックスしてこうコミュニケーションを取り合いながらできていたかなとは思います。世界選手権の時だったりとか、まあ、去年も含めてなんかあと一歩のところでというか、だからまた今回呼ばれた時にどういう気持ちで臨んでますか？メンバーに入ってた人たちはやっぱその切符を取れなかったっていう悔しさがあると思うし、そういう経験がある意味できたのはあのプラスに捉えるしかないかなっていうふうに思うんですけど、逆に私からしたらその場にすら立てなかった悔しさっていうところがやっぱりあって、でもその場に呼ばれなかったってことはやっぱ自分に足りないところがあってやっぱ呼ばれてなかったなっていうふうに思っているので、去年まあ自分が真鍋さんと少しお話ししたときにやっぱサーブレシーブだよっていう風な話をされて、やっぱそこでもう何て言うんですかね、まあ、文句も言わせないぐらいもうやるしかないっていう風に思ってたので、そういった意味ではチームで帰ってからずっとこう準備をしてきて、で今回そのリーグ戦で、まあ、自分の去年の数字よりはいい数字を残すことができて、やっぱそういった意味ではなんか自分自身すごく成長を感じたあのので、試す場面にもう一回呼ばれたっていうふうに思って、そういう意味ではなんか結構楽しみな方が大きいです。本当にもうすぐ、ね、ネーションズリーグ始まりますけど、そこへ向けてはいかがですか？メダルを取るのはもちろん目標ではあるんですけど、やっぱでもその前に切符を取らないと話にならないので、そういった意味ではもう負けられない試合っていうのが始まると思うので、そういった意味で本当に個人としてはもう大事な場面で力を発揮することがすごく大事かなと思っていて、特にまあ去年 OQT をまあ見てて、やっぱブラジルとかやっぱここぞつ時のギアの上げ方が違ったと思うんですけど、それは日本も見習うべきだなと思ってて、やっぱそういったチームをやっぱみんなで作り上げていく必要があるかなっていうふうに思ってます。